かって感じだ。今から病院行きます。確認しました。いいよ。病院着いたよね。でもね、あくびして落ち着いてるね。今ね、レオンタン車で待ってなきゃいけないんだよね。ね。うん。眠くなっちゃった。今ご飯食べてきたから眠くなっちゃったね。ね。ちょっとびっくりしちゃうけど、頑張ろうね、レオン。ね。クシュンクシュン直してもらおうね。頑張れ頑張れ。